キスマイ宮田俊也がスノーマン佐久間大輔に感謝、素敵な役者二人にやってもらえて。キスマイフット2宮田俊也、35、が24日、東京アニメート池袋本店で一日店長を務め、自身の作家デビュー作であるライトノベル、教会のメロディーの刊行記念記者会見を行った。水色のスーツ姿で登場し、司会者からサプライズで発売前重版が決まったことを伝えられた、本当に初めて聞いたんですけどと戸惑いつつ、ありがとうございます。教会のメロディーを書かせていただいて、共作家としてデビューさせていただきましたと笑顔で挨拶、やった。ありがとうございますと喜びをかみしめた。教会のメロディーは音楽をテーマに二人の少年の青春と命の輝きを書いた作品。メジャーデビュー目前で相方の会を事故で亡くした京介は無気力に生きていたが、2年後突然現れた会に説得され再び音楽と向き合っていく、という物語だ。